いや、まだ終わったわけじゃないし、ね、簡単に終わっちゃいかんってことだよ、これ、ね、そうだね、また山作らなきゃダメってこと。いやー、これが世の中だなと思いますね。山あり谷ありです。ともかくその企業の言い分を丸呑みにしたっていうこと自体に腹立たしく思います。結論としては、定年後再雇用の定年前後をついて全く同じ労働に従事していたとしても、定年後再雇用という本件の特殊性、これは会社が非常に強調した点なんですが、定年後再雇用の有期契約労働者であるという特殊性を考慮すれば、不合理な労働条件の禁止に当たらないというのが判決の結論であります。でその判決の結論の論拠の最大のものは、定年後有期雇用においては、一般的に賃金が切り下げられることが一般的であり、社会的にも広く行われていると、それに加えてですね、社会的にも容認されているという言葉が判決文の中には出ております。でどういう根拠があるのか分からず、広く行われているというのはそれはその通りですよ。社会的に容認されているという根拠は、これはもう裁判所が独自に言い出したことだと思いますね。同じ仕事をしてもですね、賃金差別があって、それも 30% ですので、とても大きいんですね。これは年収にしたら120から140万ぐらいの差、同じ仕事をしているのにその差をつけるのは違法じゃないというのが今日の判決でした。それは納得いきません。大変不当な判決だというように私たちも考えていますので、当然最高裁でですね、もう一度審理して、勝利するまでですね、やっていきたいというように思っています。よく言われるのは、定年後再雇用あるいは定年延長した人について同じ賃金を払うと若い世代が割を食うとか、あるいは若い人を採用しにくくなるというような、まあ、一見分かったような分からないような言い分がされていますね。しかし今回のこの事件の場合でいうと、トラック運転手の場合はほとんどの会社で、若い人は人手不足でなかなか会社に入ってきてくれません、ですので仕方なくというよりも積極的に、会社の基幹的な労働力として運転手を採用しているわけですね。そういう事情について全く理解なしに、しかも判決が指摘しているように再雇用者を雇った方が安く使えるんだというのがこの会社のやり口なわけです。そのことをですね、そういう意図まで認めていながら、しかしそれは再雇用なんだから仕方がないんだというふうなかばい立てをすることが司法の姿勢として許されていいのか、会社にそんなお墨付きを与えていいのかということを私は強く指摘したいと思います。同じ仕事をしているのにどうして違う労働条件なのか、賃金は労働の対価なのではないのか、その賃金の労働の対価という性格についてですね、裁判所が年齢が高いから下げて当たり前というようなお墨をつけることが到底許されるとは思いませんので、最高裁に上告をして、そして社会的にもこの判決の問題点を洗い出していきたいと考えております。